っとカメラ上向いてるな、ちょっと下げとこうかな。いやいやいや、もう昨日大騒動でございましてですね、ありがたいことに NHK プロフェッショナル仕事の流儀に取り上げていただきました。誠にありがとうございます。まあ、放送が終了してですね、結構 SNS とかいっぱい買ってきて、いっぱいメールいただいてですね、本当にありがとうございます。それからですね、まあ、番組のプロディレクターさんとかですね、蒲島県知事とかにお礼の絵手紙を書いて、寝たのが1時とで、起きたのが3時と、あ、4時かで、3時間睡眠でございますけど、もう本当にありがたいことでございます。で、早速ですね、こちら見ていただくと分かります、ウェルカムボードを書きました。見てください、ほらほら、こういう感じでですね、ウェルカムボードを書きました。お客様にも知っていただきたくてですね、しかしほら見てください、これほら、まるで私が高遠力親方みたいになってますね。まあ私の顔はこういう顔なんですね。高遠力か、元のプロレスラーの長州力さんみたいな顔になってますね。困ったもんですな。もう長州力さんは横とこまってですね、私はぼちぼちでございますが、ちょっと今日も一日、まあ今日から平常営業、まあなんか昨日までやっぱ舞い上がってましたからですね、はい、今日から平常営業でございます。一つ皆様よろしくお願い申し上げます。はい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 、さあ1月の15日火曜日、連休が終わって平常運転、夜7時まで営業、いつものお約束、今日も元気に営業中。よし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 、いやいやいや、もう今日からやっぱもうですね、結構3連休長かったですよね。はい、じゃあ今日も一日頑張ります。夜7時まで営業。